こっちフリーか。嬉しいな。うん。あ、カメラが、すごくね？見た？俺、くしゃみでカメラ吹き飛ばしたんやけど。俺の風圧やべ。新しいキルリーダーですね。あなたならその称号を奪い取りますよね。俺の、俺の、俺のくしゃみでカメラ吹っ飛んだんやけど。何今の？